みかんジュースで過ごしたいですね。あ、冷凍買いましたか。本当ですか。いよいよ冷蔵のあ、そういえば冷蔵庫買いましたよ、私。そういえばあと何日か後に届くはずです。どうしよう、入らなかったら部屋に。いや、部屋には入ると思うんですけれども、冷蔵庫のこう入れる面積というか、こうサイズがあるじゃないですか。ちょっとね、怖いんですよね。入らなかったらどうすればいいですか。当日まで怖いんですけれども、まあきっと大丈夫だと思って挑んでます。さすがに無理でしたね。買わずに生活は無理でした部屋にだってこういうジュース飲みたいじゃないですか、冷蔵庫で。さすがに買いましたよ、私でも。どうしましょう、でも入らなかったら。そこが怖いですよね。搬入が怖いですね。あと何が面倒かって、冷蔵庫付近片付けないといけないのが面倒なんですよね。使い切ったりしないと。こういうね、美味しいみかんジュースを飲むためにも私頑張りますでは続いて